今日ご紹介する内容は新型ボクシーと新型ステッパーゴンサイズの比較についてのご紹介をいたします。前回はざっくり旧型との比較だったんですが、今回は新型のノアボクシーと新型のステッパーゴンで比較していきたいなと思います。はい、で今日はまたこのノアの SG なんですけれども、大きさは SZ と変わらないので、こちらの車両を使って見ていきたいと思います。はい、でまず気になるこちらのトリムとトリムの間の寸法、居住空間がどのぐらいサイズに違いがあるのかっていうことなんですけれども、でこちらも寸法は140なので、ステップワゴン新型と変わらないぐらいのサイズになっています。でもう一つはこちらのピラ、新型のステッパーゴンは150だったんですが、こちらのノアに関してはだいたいこちらは145あります。でシート自体のサイズになるんですけれども、シート自体はこちら50なので、まあだいたい同じぐらいのサイズになっています。でこちらの今度ウォークスルーなりますが、22センチなので、ここもステッパーゴンの新型と同じぐらいの幅になっています。で今度はもう一度こちら、まあ運転席もサイズとしては同じだと思うんですけど、まあだいたい50ぐらいになっています。今度は運転席の開口部、こちらに関しては82なので、まあだいたいここに関してもステップワゴンと同サイズと言っていいかと思います。はい、それでは次2列目いきたいと思います。後ろの広さも少し分かりにくいところがあったので、今回は一番後ろまで下げた状態、しっかりとこう確認した上でやっていきたいと思います。今一番下げている状態になります。でこの状態で2列目で、こちら一番後ろまで下げると、で気をつけなきゃいけないのは、3列目のシートが残っていると一番後ろまで下がりきらないというのがありますので、もう一度車シート前にして、で3列目もう一回下げて、でこちらこの状態だとここまで下げることができるので、一番後ろまで下げたことになると。で今回のノアボクシーに関しては745ということで、先代が810だったんですけど、少しショートになっているんですが、広さとしては現在ということなので、どのぐらいの広さがあるかをまず見てみたいと思います。はい、まあ、今こんな感じでつま先を、足首を伸ばすとシートに足が当たるぐらいの広さなんですけど、まあでも全然ステッパーゴンが860、アルファードが850なんですけれど、アルファードとかステッパーゴンとこのノアボクシーの違いっていうのは、足首を伸ばしちゃうとノアボクシーの方は当たっちゃうんですけど、アルファードとかステッパーゴンは足首を伸ばしても当たらないぐらいの差になっているということなので、サイズ的な違い、745に対して860、850って結構違うなって感じはするんですけど、実際に足首を伸ばさなければ当たらない、足首伸ばすと当たると、そのぐらいの違い、サイズ感の違いになっています。はい、でレール間の幅、ステッパーゴンは30になったんですけど、ノアボクシーは35、ここが結構違うところになります。でこちらのスライドドアの開口部は80、79、80ぐらい、ステッパーゴンは82、3あったんで、
ノアボクシーの方が少し開口部としては狭くはなってます。で、今度高さ、ここが意外にもステッパーゴンの方がステップの高さ自体は1センチぐらい低い、後ろの方行くと高くなるんですけど41、前ですと39でステッパーゴンと同じぐらい。ノアボクシーの場合はここにユニバーサルステップがつくので、まあ、さらに低くはなるんですけど、ユニバーサルステップをつけなければだいたいステッパーゴンと同じぐらいのステップの高さになってます。もう一つ今度は気になる幅、床幅になりますが、ここはノアボクシーの場合ですと、ここのゴムのモールまでのところで見ると152あります。ここはやはりステッパーゴンの方が広いですね。ステッパーゴン165ありますので、だいたい13センチぐらい違いがあるんで、やっぱり横幅はステッパーゴンの方が全然あるなという印象になります。ステッパーゴンの方が広くなってます。ただ不思議なのが、ここ今度シートで見ていくんですが、シート自体は50センチなので、ここもステッパーゴンと変わらない。でもちろんこちらも50なのでステッパーゴンと変わらないなんですけど、ここのウォークスルーのところはステッパーゴンよりも全然広いと。でステッパーゴンは18センチだったんですが、こちらのノアボクシーは24センチあります。だから床幅は13センチ、ステッパーゴンよりも狭いんだけど、シート自体はステッパーゴンと変わらなくて、ウォークスルー自体は広くなってるということで、ちょっとね不思議な印象を持ちます。なのでステップワゴンの方がおそらくなんですが、このシートの外側からここのドアのトリムまでの距離が13センチの違いがあるということなので、だいたい片側で言うと 6.5 センチぐらいあるわけなんですけど、まあ、ステップワゴンのが 6.5 センチ外側が広くなっていると。このドアトリムの幅、このキャプテンシートとドアトリムのこの幅というのが広く取られてるんではないかということが考えられると思います。ただここよりも、このドアトリムよりも内側に来ると、シート自体はステッパーゴンと変わらない広さですし、ウォークスルーは広く取られてるということがありますので、まあ、ノアボクシーは逆にこのトリムのところのクリアランスを詰めてウォークスルーを広げたと、まあ、いうことが言えると思います。それによって決定的なのはこのテーブル、ロングスライドさせてもこのように後ろまでウォークスルーが確保できますんで、ロングスライドだからといってシート自体を中央に寄せてこのテーブルが使えなくて、ドリンクホルダーだとか USB が使えなくなるよということがノアボクシーではないということになりますので、この辺に関してはやはりノアボクシーの方がやはり一世代最初に中央に移せるシートを作って、今回それをあえて廃止してロングスライドだけでこのセンターテーブルが使えるようなレイアウトにしたっていうのは、やはり非常に考えられているということになります。はい。ってことで、2列目見ていきましたけれども、2列目に関しては、サイズはステッパーゴンよりも、ノアの方が、ノアボクシーの方が短いんですけども、シートに関してはステッパーゴンと変わらない。ウォークスルーに関しては、ノアボクシーの方が広くて、かつ後ろまでロングスライドで持ってってもテーブルが使えるということで、居住空間としては車自体の幅は小さくなっててもノアボクシーの方が広く使えてるということが今回発覚したということになります。これはかなり衝撃的な
技術ではないのかなと思います。はい。で、今度3列目。3列目はさすがにステップワゴンの方が広いです、正直。ただ、まあこちらは跳ね上げなんですけども、特に引っ掛けとかがないので、こういう感じで。はい。で、これもサイズを見ていきたいと思うんですが、こちら。座面の高さは、背もたれの高さは50あります。ステッパーゴン46なので、まあ、ノーボクシーの方が座面に関しても広く取られています。背もたれに関しても広く取られています。で、今度はこちら。ここ結構乗り心地に動いて重要なんですが、ああ、ここもやっぱりうまく作られて、作り込まれていて、ステッパーゴンは41とか42ぐらいだったんですけど、ノアボクに関しては43ありますんで、座面も背もたれも、ノアボクシーの方が広くなっているということが言えます。で、この厚みに関しては、ステッパーゴン、今回2センチほど増しているということなので、乗り味としてはどうかということなんですが、まあ大体、まあ同じぐらいの乗り味かなという気が私の中ではします。特別ステッパーゴンが優れているということもないし、ノアボクシーの方が乗り心地がいいということもなく、まあお子様向けの3列目の補助席的な感じかなというのはあります。で、ここの足元に関しては、まあ、ステッパーゴン、前回の動画でもお話ししたんですけれど、一番下げている状態、610ミリまでステッパーゴンの場合は、中央寄せをしないと610ミリまで後ろに寄せられるんですが、その状態ですと、足自体が拳2個半ぐらい、入るというのを以前の動画でお話しさせていただいたんですが、ノアボクシーも3列目のシートを適正に評価するために同じぐらいの同じスライド量で見てみたいと思います。610なんで、まあ、ここから後ろまでスライドして610、うん、この610がどこか、どこまでが610なのかにもよるんですけど、ここのシートフレームの、ここのカバーの、ここのところ、先端のところで610。で、ここはこのレールの始まりのところから、これで610なんで、これがちょっと合ってるかどうかわかんないんですけども、あくまで参考程度に見てください。この状態で、まあ、ステッパー号と同じ、中央にシートをスライドさせないでの一番後ろまで下げたときに、3列目のシートがどのぐらいあるか。見てみたいと思います、はい。まあ、そうするとやっぱり後ろはかなり狭いというか座れない状態になっているので、やはりその分ステッパーゴンに関してはここまで下げたとしても人が座れますので、3列目の居住スペースっていう意味ではもう全然ステッパーゴンの方が上になっているかと思います。その分ノアボクシーって以前の動画でもお話ししたんですが、ここの背もたれから荷室までの幅がかなり広くなっています。ここちょっと、ここを参考までに測ってみようと思うんですが、まあ大体、今、3列目のシート完全に立てた状態なんですけど、まあ大体約29センチ、30センチぐらいあります。ステッパーゴンはもうちょっと少ない。詳細はテロップに貼っておきますけれども、荷室が狭いんです。その代わり、こちらの居住スペースがあるので人が乗れると。でもノアボクシーに関しては居住スペースは少し犠牲にしてるんだけども、その分荷室が広くなってるというのが違いになります。一番大きな違いというのはやはり3列目の荷室がかなり違うということになるかと思います。ちなみにこれが610なんですけど、だいたいステッパーゴンと同じ感覚です。ステッパーゴンも610で下げると私が乗ってもこのように足が当たりますので、だいたいこのぐらいのイメージになると思います。はい、それでは次に最後に荷室の開口部見てみたいと思います。はい、でこちらは今荷室の開口部なんですが、幅まず見ていきます。
こういった狭いところでもちゃんとこのように開けられるっていうのがこのノアボクシングの特徴で、荷室の開口部は125ありますんで、ステッパー号の120に対して5センチ広くなっています。今度は高さ、高さに関しては129なので、新型に対しては127なので2センチ開口部が広くなっているので、やはり後ろの開口部もステッパー号よりも広くなっているということが言えます。でしかもこの下にも入りますんで、まあ開口部としてはここまでなんですけど、さらに深くまで詰められる。でここの寸法を見ていくんですが、この寸法は120、ステッパーゴンどのぐらいだったかちょっと今忘れてしまったんでテロップを貼っておきます。で縦方向はだいたい50だったと思うんで、これに対してノアボクシーは56センチありますんで、やっぱり6センチも広がってるということで、やはりステッパーゴンをかなり意識してステッパーゴンよりも上回るサイズ感で出していってる。でも車のサイズ自体は新型のステップワゴンよりも小さくなってるということで、車がでかいとのが嫌だと、でも車内の居住スペースは確保したいという方はノアボクシーが今回おすすめだということが、こちらサイズの計測をしてみて分かったところになります。はい、ということで今回はこちらのノアボクシー、まあ、今回の車両はこちらノアを使って新型ステッパーゴンとのサイズの違いについてをお伝えいたしました。当チャンネルでは車よりカー用品のレビューを行っておりますので、ぜひ興味のある方はご覧になってみてください。また最後になりますが、チャンネル登録高評価いただけますと今後の動画の励みになりますので、ぜひともよろしくお願いをいたします。それでは失礼をいたします。